Oh, what is this? Oh, look at that. You want to see some chocolate? これちょっと細かいんですけど、ちゃんと泥を車が跳ねてるんですよね。汚れちゃってたりして。ああ、ちょっとね、横にあんまり見えなかったかもしれないですね。車が汚れてるんですよね。うん。さあ、いましたね。さあ、今から乗ります。Finally, you get to see this. あのチョコボはどの辺まで行く? This is so weird seeing them ride them because they seem like such like serious people. They ride on top of these big ass chickens. 走った。はい。おそらく皆さん思っているよりもずっと速いと思いますよ。見ててください。あ、これ急にスピード上がりましたよね。そうです。ダッシュできるんです。They go pretty damn fast. This would have definitely helped an episode of Dust Guy though. これドリフトできます。Oh, what the hell?Oh, that's awesome. That's crazy. スピードとドリフトだけじゃなくて、このジャンプも特徴的なんですよね。こんな感じで。これ結構気持ちよさそうですね。そう気持ちいいと思います。鈴木さん多分探した時結構気持ちよかったですね。すごい。なんか走らせる時の爽快感が大きくて。そうそうそう。疾走で、ね、これ好きなんですよね。これ。チョコボが少し頑張ってね。そう、もっとボタン押すともっと頑張るんですよ。はい。In the pursuit of the sky, like, you have no idea. でね、まあ人間がノクトたちが移動するよりもチョコボで移動する方がより行けなかったところに行けるようにもなるので、車、キャラクター、チョコボそれぞれで行ける場所が変わっていきます。なるほど。はい、おっと。はい。もう大体わかりますよね。ここから。俺たちのんびりやってるよね。時間気にしてねえからな。時間気にしてねえから、はい。いや今回 TGS のこの動画はですね。かつてないほど緊張感のない動画なんです。なるほど。音声撮ってる時もみんなでよく話してるのは、俺たちいつになったらファンタジーするんだろうね。釣りで遊んでたりして。そうそうそう。ああこれはルアーフィッシングってことですよね。そうです。なんでルアーの種類が結構あって、まあその水の深さによって使うルアーを変えたりしながら。Why isn't just fish with one arm? Noxus is too cool for two arms. そういったスポーツフィッシングが今回の15の釣りになってます。あ、本当だ。バトルっぽい曲が。Wow, so the music gear from battling comes on when a fish comes up. 上にあるのが魚のヒットポイント。そうですね。あれがなくなるまで。うわ。こうやってね、魚はこうやって糸を切りにかかるので暴れて、でそれをこう切らせないようにうまくいなしながら体力を奪っていき引き上げるというようなゲームですね。なるほど、はい、で右側のレーダーで魚のいそうなポイントを見つけてそこに投げ込んでこうルアーを動かしていくというような感じ。これ日が暮れるまで、そうこれね、なかなか大物が釣れなくてですね。そのまま長かったので編集しちゃいましたけど夕方になってました。なるほど。じゃあ割とアクション性やっぱり高いですね。高いですね。で結構リアルなリアルな手応えを重視して、釣りってやってみたいなと思えるような釣りゲームなんだ。本物の釣りをやってみたくなるんです。 Seems simple. しかし水面の処理とかすごい綺麗ですね。まだこの水面がちょっとまだね、コンソールだとちょっと重いんですよね。よし、やるじゃないか。ああ、めっちゃ嬉しそうです。ノクトがめっちゃ嬉しそう。そう、すごい喜ぶんですよね。やったー。まあチョコボと一緒でアクティビティだけではなく、このシステム上もこうやって活用されます。そろそろ食事でもするか。食べます。これね、ほんとマジ飯テロなんですよね。Oh my god, that looks so good. Why does it look so real? あ、チョコボいます。そうですね、チョコボと一緒にキャンプできるんですよ。わお、なるほど。
がとうございました。Oh, this game looks so dope. この動画はですね、はい、今僕ら3000